はい、よーい。はい。ただいまより本部に話します。大気改造システム予定通り順調なの？はいはい、はい、OK、はい、はい、それでは次の台です。シーン15。おはようございます。おはようございます。おはようございます。最後の指令室となりました。はい、はい、よー、はい。そうしたいとこだけど、明日は外せない約束がある。はい、はい、あー、なんか気が抜けるよ。終わっちゃったよ。そうさ、皆さん、うわー、なんか寂しいな。今終わっちゃったから。あ、本当？指令室が終わるだろ。指令室は終わる。え、話は全部じゃない。ねえ、私この手持って帰っていい？いいよ。なんかさ、あ、いいよ、だって山頂の会場みたい。俺、あのモニター持って帰っていい？山頂の会場だから。あ、もう一個は、あれは次の指令室に立っといてある。あははは。親父が未知の備えで旅立った。じゃあ最初だ、この辺から。こうだよ。なあ、強がりってでも死ぬかなり辛いけどな。強がりってでも内心はかなり辛いんだろうな。内心はかなり辛いだろうからな。それで龍先輩も休暇願い？休暇願い？いや、もうそれは確信してるよ。うん、そうか、そういうことだったのかって。亮は明日香を支えるために行ったのか、はい、それはもうはっきり分かった。強がりってでも私もちょっと行きたかったな。明日香そんな寂しい思いしてたのか。はい、おじゅかち。モニター2つ目。はい、じゃあ最後まで。じゃあ宇田走る。今亮先輩が頑張ることを通りました。行き先は明日香はどこへ向かったんだ？それ以上、敵の侵攻を許すわけにはいかん。しかし、現状兵器でこの怪物を止めることは。はい。はい。はい。来なきゃ、こっちいいよ。あ、どうぞ、今、行きましょう。はいはいはい。あ、総具。あ、下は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 、よーい、はい。木星が消滅。火星、月。まさか、レーダーには何の反応もなかった。どうした？突然、この本部の真上。部下たちをまず信用する。かわいそうか。総監と、それが総監としてのやり方。はい。
でここへ戻ってまずいいよ。やだな、もうこの辺ライト来るよ。お兄ちゃん、あ湘南のお兄ちゃん、あのね、本当にごめんなさい。急にしましょう。無駄使った奇跡を起こした。ちょっと待って、本当に本当に本当に僕らだった。全人類を代表して礼を言わせてもらう。はい、はい、はい、お疲れ様でした。加勢教授、作戦は成功、闇が完全に消滅しました。はい、はい、OK、 OK、 はい、OK、 はい、じゃあ、グリーンマスかな。はい、グリーンマスかな。56と60の声を取ります。あ、6、あ、はい、今泣きそうになっちゃったよ。ダメだよ、最後まで取っとかないとね。涙は最後まで取っとかないとね。今日はね、リーフラッシャー最後だったんですよ。悲しいですね、あのリーフラッシャー一つでいろんな子供がね、夢を見た。大いなる今日はリフラッシュでした。リフラッシュありがとう。おはようございます。ありがとうございます。今日ラストです。マリアちゃんのラストです。でも本当にいい子でした。もうジョーさんに会いたくない。かわいいぜ、かわいいぜ。よし頑張って3秒くらい成長した方がいいな。説明せんぞ。いつものね、中心格とかやだやだ、あの四文字熟語みたいなセリフはもうダメ。加瀬さん、怖いから。え、じゃあ、加瀬さん、変なんですか。はい、OK。 笑ってないでよ。ちょっと驚きもいいね。どうしよう、俺これで、ラストカットかな。あなたは、ちょっと驚きもいい。一生懸命ないかもしれない。スーパーガッツの安住さん。はい。が、ちょっと、信頼感を持って。加瀬さん、変なんです。安住が来ればもう大丈夫だっていう信頼。あなたは元ガッツの矢住さん。はい、オッケー、オッケー、オッケー。いや、なんか俺は違うところ意識がいった。え、助けていっぱい。ああいう女性もいるんだな。そうですね。終わっちゃった。どんな顔してかったんだよ、矢住。今日で、ないじゃない、今日で終わります。本当に1年間お世話になりました。でも本当にスーパーガッツみんな熱いやつで、スタッフも本当にみんな熱いやつで、
素晴らしいメッセージを茶の間に送ったなとそう自負しております。また会おうぜ。かっこいい。スーパーガンツは帰ってくるぜ。またパワーアップして帰ってくるぜ。忘れちゃいかんぜ。俺はな、俺は TPC の表しだ。暑いな。ちょっとお休みください。こちら映るんで。よし、お休みください。だこんな体調だからこそスーパーガッツは我が俺ら現場の叩き上げで。ただ、ずうずしいところカツオの叩きはうめえぞ、今。本当にご迷惑ばかりおかけして申し訳なかったんですけど、こんなね、いい作品に出れてとても幸せです。すごい子供にとってすごい乱れたやつが教育番組出ちゃっていいのかなって感じだったんですけど、本当にね、大変な、間に映画も入ったし、ね、なんていうんだろう、本当に、ね、みんなと仲がスタッフみんなでこんな、ね、楽しい現場もう二度とないって感じがして、ほんで離れるのも嫌だし、うん、なんかね、言いたいことは山ほどあるんだけど、本当に最後辛い気持ち残したりとかじゃなくて気持ちよく終われたから幸せです。最後ちょっとしでかしましたけどね、これからもお付き合いよろしくお願いします。ありがとうございました。この子じゃあ今日で終わりです。マリアが泣いてます。9日はマリアが泣いてマリア、ま、マリア、もう嫌い隊長。泣いてねえよ。泣いてると思ったのに今俺。可愛くないね。これで泣いたら長女だよ。泣いて待って、一人にしてはい、頑張るんだ。もう少しで出撃準備が整う。リオ待ったぞ。アスカも一緒か。はい、用意。はい、接続終了です。すぐエネルギー充填を開始します。わかりました。助かったぞ、ダイナ。はい、はい、OK、 はい、はい、いいですね、はい、はい、このカットをもちまして、木本涼さん全アップです。おめでとうございます。ありがとうございます。最初の皆さんどうも。ありがとうね。大将ありがとうございました。頑張ってね。はい、じゃあ順調つけてください。何だったら頑張って。いや、生きてんだけどさ。お疲れ様でした。どうもお疲れ様でした。人間に未来がある。絶対また、ウルトラマンになったらなぁ。とりあえずまた、インデムでちょっと下手上からちょっと煽ってて、誕生日を祝ってもらえます。今週だ、今週、今週、はい、これだね、4月の涙ですね。はい、だってさ、こういうウルトラマンって怪獣とかヒーローなんで、なんか誕生日を祝ってもらえないっつって住めるとは思わなかったよ。うん、はい、OK、 はい、このカットをもちまして権藤さん、ボ役亀山さん、ウルトラマンダイナ全アップでーす。お疲れ様でした。はい、はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。
さあ、スーパーガッツの皆さん、死にました。死にました。さあ、終わってからも皆さん、ね、遊んでやってください。プライベートはそんな悪いやつじゃないんで。お願いします。お疲れ様でした。ラストカットの前に、はい、ラストカット、まあそういうね、う実感がないんですけど頑張りたいと思います。冥王星が、冥王星がなんか消滅したらしいですね。消滅です、はい、わかりました。加瀬さん、僕はもうセリフもないんですが、セリフもさっき終わっちゃったんですが、その深川さんのセリフを受けて思う存分脅威を感じたいと思います。それがラストカットの、まだ終わってないんですよ。スーパーガッツを見れるのがこれですね。ですまさか冥王星が消滅。はいはい、OK、はい、じゃあこのカットをもちまして、深川俊和さんと加瀬さん全アップです。ウルトラマンダイナーお疲れ様でした。撮影も以上です。はい、お花ミヌシマさんも全アップです。お疲れ様でした。ありがとうございました。呼んでくださってありがとうございます。待ってたで。皆さん、私は今大島にやってきました。皆さんは日本人なのに伊豆出島を知っていますか？それじゃあ私は簡単レクチャーいたしましょう。まず最初は大島、八丈島、なんだっけ、新島、神津島、父さんこっちやってください。父さん、三宅島、三倉島、そして一番皆さん出てこないのが後ろにあります三角形の豊島です。式根島は入らないそうです。わかりましたか？日本人たるものこれぐらいはわからないとね。以上、サイトリさんの簡単丸号丸号でした。丸号シャーニー、丸号シャーニー、さよなら。坊ちゃんそのまま落ちてね。はい、撤収。あの山見てください。あれ1、2番の時に僕はライフル持って、懐かしい。え、あれはね、去年のね、ちょうど今日です。去年の今日記念7月13日、クランクアップ、明日制作発表。あれ、じゃあ今日で1周年ですね。そうです。お疲れ様でございます、1周年、大島。今日は回さないわみたいな。設楽さん、あと4カットで終わるんですけど、ちょっと私まだ気分が乗ってないから、もしかしたら今日はできないかもしれないわね。じゃあ第2バージョンいってみましょう。設楽さん、今日で最終回じゃなくてあと4カットで終わるんですけど、寂しいからできない。どっちでしょ、できないじゃないか。今日撮るよだって。昔こいつ、はい、ちょっと待ってよね、まずじゃあちょっと拾っていく。頑張ります。あんまりメソメソならないように。まだみんな残ってるからね。
本番よーい、はい、アスカー、はい、オーケー、はい、オーケー、はい、じゃあこのカットを持ちまして斉藤梨沙さん、ゼアップです。お疲れ様でした。今ね、鶴野さんがね、向こうからね、花持ってきました。いいよ、いいよ、危ないから。いや、こっち来たいって言ってたの、さっき、うん、危ないから、いいよ。霧が晴れたよ。来た来た。今の体がいいのに、危ないから。うわ、終わった。はいはい、お疲れ様。終わった。終わるんだよ。終わったよ。え、俺も泣きそうになっちゃった。危ない。終わっちゃった。トドさん、手元。え、手元。手元。はい、じゃあすいません。手元にカットいきます。ありがとうね、つーちゃん。はい、お疲れ様でした。いつまでとか。最後です。ついにこの日が来てしまいました。つるちゃんも最後です。つるちゃんも頑張ったと思います。1年間主役なので、同じ事務所で今日はトータプロライブ。なんていうんですかね。なんだ。終わってどうよ。なんかまだでもなんかよくわかんないよ。あ、本当時間わかんない。花をもらうじゃない、うん、あの花がこう生けたの、うん、かけあれてたんだ。それがちょっと切ないの。あ、なるほどね。あとこの間の応援を見て、うん、またさらにちょっと切なくなりつつ、ね、もう俺は着ることないんだと、これでもうできないんだと、うん、ね、切なさがひしひしとだんだん君もわかるよ。そうだね、応援、うん、見てね、見てね。あんまり考えたくないな、でも終わったこと。ね。本当に、一応皆さんの最後に立ち会ったんですけど、最後に立ち会った。しかし自分が最後となるとね、ちょっとさ、監督はどうですか。ダイナの終わるっていうことに関して、終わるってことに関して監督だって、ようやく思い荷が。嘘くさいだよ。スーパーガッツ卒業生2人、高尾は、はい、はい、もう別に仲間じゃない。ひどいことか。もう仲間じゃないって。仲間じゃないって。怖い。来てだろ。おお、ちょっと来てこようかな。来た。家にあるんでしょ。でもまだ集まる。置いてあるんだ、うん、あ、ほんと。もうでも大変じゃないから着るとコスプレになる。そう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 。もうエキスがもう違うから。うわエキスとか言うな。うわ、最後の着開けかな、これ。ひょっとして最後は私。え、最後の私、ベルト、私、ベルト、私、最後の月着、装着、そして最後の前で前とかに、そして迷子の迷子だね、迷子の最後の手袋、うん、そして最後の撮影、さあ、行くぞ、ラジャー、行きます。はい、
中島さん、もう俺が今こうやって頑張っていられるのはさ、親父のおかげなんだよ。どっかで俺親父のことを尊敬してる。誰が何と言われようが俺はずっと親父のことが好きだった。矛盾だわこれ。矛盾、俺の嫌いな矛盾。でもそれって素敵な矛盾っすよ。バカ、そんなこと言うなお前。手元狂うじゃねえ。俺も親父に負けないように頑張ります。終わる寂しさといろいろ、でこの延長線上にアルファ号があって、はい、まあ、目線は、まあ、メダカちょい、まあ、メダカかな。で、まあ、止まるんですか？いや、もう、もう言っちゃってください。あの、通過、2点目を通過したところで勝ってもらいたい。まあ、中庭ちっちゃいから見えないと思うけど、よし、あとはもう、行くぞって感じでね。はい。はい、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 本番。本番。本番。よーい。はい。はい。うん。オッケー、オッケー、はい、チェックします。チェック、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 待って待って、チェック、ちょっと待ってくださいね。チェック、オッケありがとうございました。お疲れ様。ありがとうございました。よく頑張りました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとう。ありがとう。お疲れ。もうね、泣いてなんかいられないですよ。これで大難は終わりですけどね。これはまた次の夢を与えにですね、僕は旅立っていくわけです、はい、ね、大難はおしまいですけども。
いや、1年終わって心から言えることはそういうことだけです。本当ね、皆さん本当に1年ありがとうございました。飛鳥くん、ダイナくん、そしてそれを見ていただいた皆様、本当に1年間ありがとうございました。行ってきます。よっしゃ。Gotta make it, it's all